いよね。
海苔って美味しいよね。かぶってうまいよね。
担々市場。確実にナンバーワン。
ごいシンプルだよね。めっちゃうまい。今年サンマすっごいいいよね。めっちゃいい。焼きサンマ本当に美味しくて一回食べとる。
ちゃくちゃうまいよこれ。全然違うでしょ。